I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. ロビンとフランキーの奪還を果たし、ウォーターセブンに帰還した麦わらの一。しかし、ゴーイングメリー号を失い、先の海へ進むメドを立てられずにいた。そこへフランキーが現れ、一味の新しい船を作らせてほしいと頼んできた。フランキーは念願だった夢の船を作り、それをルフィたちに託したいというのである。フランキーはアイスバーグやガレーラカンパニーの職人の協力を得て、新たな船を建造する。その間、ルフィたちは未だ戻ってこないウソップを待ちながら、一時の平穏な日々を送っていた。しかし事態が急変する。ルフィたちのもとに海軍の大物が乗り込んできたのである。起きんか、ルフィ。だぞ今の。ゴムに効くわけ。ハイアル拳は防ぐすべなし。じいちゃん目を離してみればこのざまだ。赤髪に毒されおってくだらん。ジャンクスは俺の命の恩人だ。悪く言うな。じいちゃんに向かって言うなとは何事じゃ。ごめんなさい。ダメだ、あのじいさんに対する闘争心はすでに折られてる。じゃあどうすりゃいいんだよ。寝ておった。お、ルフィはどこじゃ。まだ話は終わっちゃらんぞ。
こっちだ麦わら。船はできてる。フランキーの代わりに俺が見せよう。おー、でけー、かっこいい。ルフィたちはあそこにおるか。すぐに向かうぞ。ウソップが来るまで出航はできねえ。海軍からこの船を守るぞ。麦わらせ、兄貴が作った船、俺たちも守るぜ。意地はやるよ。どんどん弾を持ってこい。そりゃせんせ。すげえ、大砲を撃った。私の孫だから捕まえるのはやめた。お、何をがうまく言い訳しておいて。そんな言い訳が通じるわけないでしょう。ねえ、我々だけでも一味を捕らえるぞ。みんな見て、海軍が持ってたこの手配書、全員の首に賞金がかかってる。うわあ、上がった。ソゲキングにもついてるぞ。可愛く取れてるからそれはいいけど、とうとう私も賞金首か。誰だ、なんで俺だけ選んだよ。これのどこが俺だ。笑われるんだ。俺は世界中のレディーから。俺だって海賊だぞ。ちゃんと男らしく戦ったんだ。物申すぞ、五十ベリー。まあ次頑張れよ。大変だ、フランキーの兄貴も賞金首。やれば頼む、兄貴を海へ連れ出してくれ。このウォーターセブンにいちゃ兄貴の命が危ねえ。余裕でいられるのも今のうちな。ルフィさん、行きます。なんだこの野郎、誰だ。
ビー？コビーは友達だけど、もっとチビのコビーしか知らねえぞ俺は。そのコビーです。泣き虫でダメだったコビーです。本当か？お前成長期にも程があるぞ。なんでグランドラインにいるんだ？まだまだ将校には慣れてないけど、今は本部でガープ中将に鍛えてもらってるんです。ルフィさんたちはさすがですね。このペースならグランドラインの前半の海はすぐに制覇しそうです。ルフィさん、このグランドラインの後半の海の呼び名を知っていますか？人はもう一つの名でこう呼ぶんです。新世界。次の時代を切り開く者たちの集う海。その海を制した者こそが海賊王です。新世界。いつか海賊王になるなら、この百獣の王のフレンドでフランキーと呼んだ。フランキーはどこにいるんだ？あれ、あいつに決めたんだ。船大工、本気であいつを連れていく気があんだ。力づけで連れていけ。それが唯一の手段だ。逃げろ。パンチを麦わらさんに行ったんだから。メギュラさんなら兄貴を海に連れ出してくれるはずだ。あれは賞金機、サイボーグフランキーの手下だな。捕まえてフランキーの居場所を吐かせろ。パンツ返せこら、俺の一丁だ。上等だ。俺ら全員束になっても俺にはかなわねえこと分かってんだろうな。よっ！
かなわねえ。どうすりゃ。戦国め、偉そうに。なんでわしが引き返さなきゃならんのじゃ。でんでん虫で、孫だからってあんた言うからでしょうが。やかましいわ。黙っとれ、青二歳が。おい、ルフィ、聞こえとるか。こちら、じいちゃん。こちら、じいちゃん。いろいろあってな、すまんが、やっぱり海の木図となり。捕まえねえって言ったじゃねえか。さあ、始めようか、小僧ども。足を舐めとったら怪我するぞ。デカグ、できそう。覚悟はいいかしら。立ち上がれ。俺が島を出るとでも思ってんのか。俺たち力
力を合わせて復活の意味に探すから。おめえら、やるせえが、ここでやらなきゃならねえことがある。やるな、パンツ返せ。それじゃ仲間になれ。いやあ、私たちも仲間になれ。誰かどうにかして。エメ、船は気に入ったかよ。ああ、あんなすげえ船見たことねえ。ありがとう。あの船は俺にとってもおめえらにとっても最高の夢の船だ。パンツ返しやがれ。最高の船だ、大切にする。取ったぐらいで、そもそも俺は船大工を辞めた身だ。だからそいつは俺の作る生涯最後の船になる。念願だったんだ。それこそが夢の船だ。待てフランキー。こいつはまだお前の言う夢の船にはなってねえはずだ。出航していくつもの海を越えて、幾度もの戦いや困難を乗り切り、海の果てへ到達した時、その運命の日を見届けた時に初めて夢の船になるんじゃなかったのか。やりてえことが変わったんだ。やりてえこと？それは違う。お前が今この島でやってることは全て償いだ。もういい加減に
自分を許してやれよフランキー。なんだ、旅の荷物です。兄貴、ねえ、頭振り絞って一生懸命考えたんです。子分どもに敷かれたレールを棟梁の俺が歩けるか。申し訳ねえ、でも少しぐらい考えたらダメですか。俺たちみてえなゴロツキを拾ってくれた大恩人のあんたの幸せも考えたらダメですか。お手修理しかできねえ素人どもめ、これだけ立派な船に大工の一人も乗ってねえとは船が不便だ。仕方ねえ、世話してやるよ。おめえらの船の船大工、このフランキーが受け負った。やったちょっと行ってくらあとは待てよ、お前ら。誰一人こっちから迎えに行くことは俺が許さん。間違ってもお前が下手に出るんじゃねえ、ルフィ。俺はあいつから頭下げてくるまで認めねえぞ。いいか、お前ら、こんなバカでも肩書きは船長だ。船長が威厳を失った一味は必ず崩壊する。今回の一件に何のけじめもつけずうやむやにしようってんなら、それは俺が絶対に許さん。待ってよゾロ、確かにあいつも悪いとこあったけど、それは帰ってきてから言いたいだけ言えば。一味を抜けるってのはそんなに簡単なことなのか。俺たちがやってんのはガキの海賊ごっこじゃねえんだぞ。ウソップの第一声が深い謝罪であればよし、それ以外ならもうやつに帰る場所はない。そうだな、一度は完全に別れたんだ。黙って待とう、ウソップを。船にたどり着けなきゃ。敵を倒すくらいいいよな。つまらねえが好きにしろ。私は出航の準備を整えておくわ。聞こえねえな。おい、なんとか言えよ。
言ったのはジョークだ。本気で言うわけねえよ俺が。聞こえねえよ。お前らいい加減にしろよ。面倒だが、敵を目の前にして全く手を出さねえってのもあれだよな。ルフィさん、大将が相手ではさすがに。早く出航してください。ダメだ、仲間を一人待ってんだ。描いてみようじゃねえか。よっ。
これで引き上げるが、最後に少し話をしようや、ニコロビン。なぜいつものように逃げ出さなかった？お前一人なら CP9 から逃げ出せたはずだ。今までとは違うと言ったでしょう。彼らを見殺しになんてできなかった。20年前のあの日、お前を島から逃がした俺にはその後の人生を見届ける義務がある。宿る気もなく飛び回る危険な爆弾をこれ以上放置できない。俺は今回小原の全てに決着をつけるつもりでいたんだ。何よりお前はもう死にたがっていると思った。やっと宿り人が見つかったのか。え、お前を生かしたことは正しかったのか間違いだったのか。これからお前はその答えを見せてくれるのか。そのつもり。だったらしっかり生きてみせろ。小原はまだ滅んじゃいねえ。青吉。はバカ野郎。
ニーゴ。千海を越える船、素敵ね。サウザンドサニーか、いい名前だ。名前が決まると執行の気が引き締まるもんだな。よろしくな、サニー。さあ行くぞ、驚異の緊急加速装置クウドバースト。うおー、やりよう。レディー号にできてこの船にできねえことは何一つない。だがあの船の勇敢な魂をこのサウザンドサニー号が継いでいく。今日からこいつがおめえらの船だ。あー